ットボールファンの皆さん、ご機嫌いかがでしょうか。インターナショナルカップ準々決勝をお送りいたします。解説は中西哲夫さん、実況はジョン・カビラでお送りいたします。中西さん、よろしくお願いします。こんにちは、よろしくお願いします。青いユニフォームをまとった選手たちが入場します。中西さん、今日の見どころを一言でお願いします。両チームとも縦に速い選手が多いので、カウンターを警戒するべきですね。はい、今試合前の記念撮影が行われています。フォーメーションを見てみましょう。試合が始まりました。センシティ前方へ。ラムス前へ。パス。足がかかりました。しかもイエローカードが出ました。体で厳しい当たりが多いんですけど、クリーンなプレーを心がけてほしいですね。わー、打ってきた。キーパー反応した。これはコーナーキック。キッカーに大きなブーイングが浴びせられています。ヘッドで押し返す。5分過ぎました。三浦、守って。日本、出鼻をくじかれました。日本、1点を追う格好になりました。抜かれた。危ない。高木、押し込んだ。これは価値あるゴールでしたね。日本、なんとか勝ち越したいですね。デアス前、前半15分。危ない。ん？これはオフサイド。真田、縦に出します。デアス、強烈なスライディングタックル。うわっ、危険だ。おっと、このヘディングは外れ。縦に出します。大きくクリア。エンリヘ、前にボールを送る。
クリア。25分。センシーノ、前方にフィード。やめて。日本ボールになります。これはヒットしていない。前に送って前方へ。ここでおっと前方にはたいた。ビーバス、前半あと10分です。危ない。守りきった。前半終了まであと5分。オフサイドです。ちょっとサイドが低い。もう少し欲しいですね。オフサイドにはならない。真田前に出す。時計は45分を過ぎています。エンリヘ前へ。ここで前半終了。日本同点のまま前半を折り返します。前半戦を振り返ってみましょう。ここまでの途中経過をお伝えします。得点は1対1、試合が拮抗しています。さあ中西さん、前半を振り返っていかがでしたか？そうですね、もっと早い展開の攻撃を意識してほしいですね。はい、どうもありがとうございました。それではこの後も試合をお楽しみください。